こんにちは。ちゃまるでちょっとね、騒がしいけどね、今日。電子レンジチップスメーカーっていうのね、ダイソーで買ってきました。これがね、油で揚げるイメージのポテトチップですけども、これが電子レンジでできればめっちゃいいですよね。じゃあこれをね、早速今日は本当にチップができるのかっていうのをね、検証してみたいと思います。行ってみよう。じゃがいもを剥いていきます。剥き終わりました。これね、万能スライサーでね、スライスしていきます。じゃがいも。こんな感じになりました。こんな感じでスライスできました。結構水気が結構すごい。並べていきます。こんな感じでいいんでしょうか。6分ぐらい。そうなのこれ。ちょっと1個食べてみます。ちょっとポテチっぽい。いただきます。待って。ちょっとできてんじゃん。すげえ。ふにゃってしてる。ふにゃってしてる。まだ塩も振ってみよう。なんかギンナン食べてるみたい。待って、でもおいしいよこれ。これやる前に塩振ればよかった。これすげえ。ちゃんとできんじゃん。まあパリパリいってる。どう味。うまい。待って、これうまいよ。想像以上にうまい。全然ヘルシーじゃんこれ、油でやるより。これはいい。塩をやってから。皆さんもやってみてはいかがでしょうか。バイバイ。